コメント来てました。四尺玉って作れますか？私は岡山県で創業74年続く花火会社の社長。結論から言います。四尺玉は日本では2社しか作れません。新潟県片貝祭りの小四尺玉、ギネスにも載る人生をかけた奉納花火。僕ら花火師にとってもそれは手が届かない神聖な領域です。巨大な四尺玉は作れないけれど、岡山でしか咲かせられない花火がある。この地で生まれ育った僕らにしか届けられない感動がある。大きさでは負けても一発に込める思いの重さはどの花火屋さんも同じです。みんなでこの業界を盛り上げたいと思っています。